こんにちは、ブルースファイター所属の畑中博史です。ブルーチャンネルのご覧の皆さん、こんにちは。前回なんですが、音声だけだったんですかね。今回ちょっと顔を出した方がいいんじゃないかって結構声があったんで出してきました。前回の続きなんですけども、ちょっと違う内容も入ってるんで、よかったら見てください。お願いします。練習方法をちょっと公開してもらえたら嬉しいかなと思います。練習方法ですね。いや、僕はあれですね、まあ、シンプルにシングル、シングルでかいもの、はいはいはい、シングルを、まあ、3本入るまでやって、ローテーションみたいな感じでやってずっとやってましたね。それってそれは、3本連続ってことですか、それとも数えてトータルで3本ってことですか。いや、連続は行くんだけども、やっぱね、久々だし連続に入らないんだよね入らなくて、結局まあそうだな、3本、例えば1に3本入れて、はい、したら次に2に行くんですけど、はい、それも全部3本ずつ入れていくんだけど、あ、じゃあもう刺さった数3本刺されば、刺されば次、ワンスローでじゃなくてですね。まあでも3本同じとこに行かないと、まあもうずっと同じ数字打ってる。あ、じゃあ結局はグルーピング刺してワンスローで。そうそうそう、なるほどなるほど。ダスプラスをやってたね。シングルはその面積大きい方と、トリプルと大きい方だけ、大きい方だけ。なるほど。もうそこの、いいとこで入れられない、うん、さ、トリプルなんか入らないでしょ、だって。確かに、そうですねそうそうそう1日2日目は全然入らへんっていう話だったじゃないですか。そうだね。何日ぐらいやったんですか、何日目ぐらいまで。いや、それはもうずっとやってたんだけど、それプラス付け替えるみたいな感じでやってたから。ああ、なるほど。まあ、ずっとシングルやって、その後、まあ、結局ダブルとトリプルも練習したんだけども、はい、その繰り返しだなっていう。ああ、なるほど、うん、シングルで感覚掴んでダブルやったりトリプルで、ダブルとトリプルで、まあね、ターゲットの練習みたいのかな、うん、じゃあそれをまあ1ヶ月30日間やったって感じ。まあそうだね、もちろん対戦もするんだけども、その対戦する前時間が 1、2時間自分の練習して、はい、そこから対戦みたいな感じ。ああ、なるほど、対戦もやって、うん、そうそうそう。対戦をやったのはやっぱり試合感じゃないけど、この攻め方だったり。そうだね、久々だし、どんな攻め方してるのかなっていうのを知りたい。ああ、なるほどなるほど、うん、周りの攻め方を見るって感じ。そうだね。まあって言ってもあれだけどね、そのすっごい上手い人とやったわけでもないし、うんうん、まあ、それ言っちゃいけないやつ。そうでしたね、今ね。そうっすね。でもこの間も言ったけど、この間、やばい、それピーバッサリカットで。対戦は、まあ、感覚をつかむために、うん、まあ、いろんな人とやったりして、はいはいはい、やったんですよね。まあ、でもその自分が復帰するときは、まあ、自分の知り合いが多かったんで、はい、やってくださいとか言われたんだけども、うん、そんなやらなかったのかな、まあ、それぐらいで、やっぱ自分もまだできてない状態で、なんか、うん、嫌だったっていうか、まあ、相手にも申し訳ないですもんね。そう、うん、なんだお前このぐらいしか打ってねえのかって言われて確かに必死にやってたから、うん、結構早かったですけどね、その1ヶ月が。ああ、もう毎日一瞬みたいな感じで、うん、で気づいたらもう開幕が始まるみたいな。ああ、なるほどなるほど、はいはい。そして気づいたらもう開幕も終わってた。終わってたよ、勝ちしましたみたいな。で、あんたに負けたじゃないかまあ緊張したよね、びっくりしちゃったもん。そうっすね。みんなこんなうまいのみたいな。ああ、
まあ、もうこの前の話の最後の浦島太郎状態だったんですね。そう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 、だいぶ一気に上がりましたもんね、技術。上がったね。まあでも何年前くらいかって言ったんだけど、まあ、8年前くらいからもそうだったんだよね。自分が DJ とか出てる時とか、はいはいはい、まあね、僕は年間半年撮ったんですよ、僕年間、はい、連続で、うん、でまあ初っ端の年間チャンピオンは、まあ、みんな上手くなったな。2年目もまた、うん、あれまたなんか辛かったなみたいな。3年目もうすごい辛くてで4年目さすが 4年連続はなかったんですけど、4年目は、はい、単位かなんかやっもう全然違うんだよね。なるほど。じゃあもう日々日々上がってたってこと。そうそう、そっからずっと上がってきてるから。はあ、そうなんですね。うん、16っていうのがそんなに難しいとは思わなかったんだけど、あれだろうね、演出とかもあると思う。その16人出ますみたいな、はいはいはい、ブロックでしょみたいなそれが意識してしまうっていうのがって思うんでしょ。いやもう最近はなんともなくなってきたんですよ。あ、なくなってきた。でも最初めっちゃ思ってました。あ、NASA さんかな、試合に行って君は普通の試合で16位を目指すのかみたいな。ああ、それはあるね、こと言われて、確かに違うなってなってからはちょっと意識変わったんですけど、でもやっぱり目立ちたいがりなんで、ここに行くにはカメラが入るみたいな、カメラ入ったらって思うとテンション上がって空回ってる自分もおったんで。そうだよね。そうですね、やっぱそこの演出に対してのメンタルは昔は多分やられてたと思う。今は単純に技術でやられてます。練習不足じゃねえか。頑張ります。練習しなきゃいけない、うん、それとも練習したいって大きいよね。そうですね、僕はどっちかって言ったら練習したいと思う方ですね。本能と理性っていうのが僕の中ではあって、うん、はいはい、要はそのテスト前の勉強みたいなノリで、テスト嫌い勉強嫌いなんですけど、うんうん、明日テストってなったら絶対に頑張る子やったんですよ。ああ、それすごいね。それは多分頭でも勉強しなあかんと思ってたし、状況ももうせざるを得ないっていう、はいはいはい、じゃあ理性と本能が合致した瞬間でなんか爆発するっていうのを一回感覚としてあったんですよ、勉強の時に。でダーツも僕はそうやって思ってからだいぶ変わったんですよ。今までは課題じゃないけど絶対にやらなあかんもん、プロとしておるならこれぐらい最低やらなあかんし、誰かがこんだけやってんやったらそれ以上やらないと自分がそれを超えれないって思ったんです。はいはい、もちろんそれはあるとは思うんですけど、そこじゃなくって濃度っていうんですか、時間に対する収穫っていうのを増やさなあかんって思い出して、で実際に考え出した、あ、やっぱ練習したいわと思ったんですあ、そうなんですね。だからその、まあ、自分もそうですけど、うん、あ、やめ練習しなきゃな、まあもちろん思うんですよ、まあ、その時点でダメなんだよね、うん、あ、練習したいなみたいに投げたいなってなった方が一番やっぱ効率が良くて、返ってくるあれがもうすごい大きいですよね。なんかそういう時ってひらめきもありますよね。ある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 。なんか結局そのひらめきが自分の腕に変わっていくような気がして。あーだね。今やっぱり練習したいと思います？まあ正直言って毎回練習って、まあ、メニュー、自分のメニューもあるんだけど、ちょこ変えていきたいっていうのもあるんだけど、ね、内容もなくて悩みながら練習してますね。だ結局、まあ、みんなもそうだと思うんだけど、どこまでやったらいいのとかって思うよ。内容ですかね、なんかその終わりを自分で決めとかないといけないですかね。そうですね、一生やっちゃいますもんね。もずっと投げなきゃいけなくなっちゃうから、その内容を考えるのが難しいよね。あ、例えば今は、まあ、見てる人たちって練習どこまでやったらいいかもわからない、わからないことはないだろうけども、明確な練習の終わり方だったり収穫っていうところを、僕やったり畑さんであったら自分らが何が欲しいのかが分かってると思うんで、だから、あ、これ来たわやめよう
ていうようなタイミングって絶対訪れてくると思うんですよ、はいはい、それが仮に3スローであってもそれが来た瞬間にはやめれるはずなんですけど、自分の中でその定まってない方たちが結構多いと思うんですよね、はい、そういう人たちに何か言ってあげたいこととかって、シングルって、うん、どうしても僕そっちにたどり着いてるんですよね、はい、でっかいシングルを狙えないのに、うん、まあ要は自信つけることですよね。シングルでもいい、ダブルでもいいし、トリプルでもいいっていう、はい、まあもちろんブルでもいいんですけども、うん、じゃあシングルのでかいとこだったら俺9割入るなっていう自信持てるか持てないかなと思うんですよ、はいはいはい、で徐々にそのじゃあダブルをちょっと上げていくみたいな、トリプルもそうだけど、ダーツ、あ、そのフォームとかは、はい、どうなんですかね、がっちり決めるって思わないんで、あ、まあどっちかといったら入るダーツを覚えればいいのかな、多少はあるんですけどね、それはちょっと、うん、ちょっと違うかなって、はいはいはい、たまにはあるんですけど、そんな深くは考えられないようにしてるんですけどね、まあ大事なところだけ、高さとか肘の構え方、はい、高さとかは結構大事かなと思うんですけど、固まっちゃって、いやです、一瞬ちょっとアホな顔されてましたこんな感じかな。あ、それを要約して伝えると、基礎練、こんにちは、ブルースファイター所属の畠中博史です。前回思ってて撮ってたんですが、映像を、あ、もうやだお、本日もご視聴いただきましてありがとうございました、この動画を気に入っていただけましたらグッドボタン、高評価よろしくお願いします。そしてまたチャンネル見たいなと思ってもらえたら、この辺りに、ボタンが出てると思うので、ぜひともここを押してもらってチャンネル登録を合わせてお願いいたします。そしてここにおすすめ動画が出てます。もし違うジャンルかもしれないですけども、見ていただけると嬉しいです。はい、ということで本日は最後まで見ていただいてありがとうございました。噛んだー。